おはようございます。これからね、試合前のもうほぼほぼ最後の練習をしにブレイブジムに。ユベントス好きなんですか？これユベントスの。そうじゃ、分かんないで買ってるんですか？え？なんかアディダスのアウトレット行った時に、はい、もうユニフォームが売ってて、はい、結構サッカーのユニフォーム結構好きなのでデザインが好きなので、はいはい、これはどこのやつか知らんけど、この間はマンチェスター。あ、来てましたね。サーブ感が来てたら、だからサッカー好きなのかな、好きなんですかって言われて、いや好きじゃないんだよね、別に。あれは何、サードユニフォームだったの？そうっす。さ、3つ目のユニフォームってこと？そうっす。これはそれはメインっす。メインなんだ。これはまた違うとこ？それはイタリアのリーグっすね。誰がいるとこなの？ちょっと前までクリオナがいました。あれ、これもクリオナがいたんだ。そうっす。マンチェスターも、マンチェスターもクリオナが今移籍したんですよ。あ、そうなんだ。はい。あ、今インドがマンチェスターなんだ。そうです。じゃあ俺マンチェスターで、俺クリロナ好きみたいな、みたいになってるっすまさに、まあ、クリロナが好きなんだけどサッカーっていうよりクリロナが好き。しかもちょうどそのユニフォームになった時にクリロナが入ってきた時なんですよ、ユベントスに。あ、これになってた。そうです。あ、そうなんだ。確かにこれ着てる見たことあるかも。かっこいいよね。はい。ずっと抑え込んでると思ってる。あ、こうしとくん。はい、OK だと思ったら、すっと、もう気づいた頃には足が当たって、転がしを出せない。これが、まあ、僕のブリッジのやり方。そうそうそう。で、ちっちゃくなる。ブリッジして、ちっちゃくなる。そうそう、めっちゃいい、めっちゃいい。そう。で、コテを刺して、でもあとは、もしあれだったら、これで思いっきり相手の脇の下を、バーンって吹っ飛ばす感じ。ブリッジ刺しちゃう。そうそう。そうすると簡単に。からもしそれやったら、僕はこうやって絞った、こうやって絞って相手の腕を殺すとして、うん、で、今のがマウントですね。ノンキャラだと思う。そう、そっち側、そっち側だとまだタップしないといけない。ちょっとで、これ決まんないよ。決まんない。怖いでしょ。怖いけど決まんない。で、これで上げて、この上に上げた、うん、あ、でもこれでもない。で、上に上がってて、うん、で、こっちに。ああ決まんないです。危なさそうだけど決まってない。違うっすね、うん、塩分カットすると水抜けるから勝手に。だから、あ、そうなんだ。そう、あのむくむのって大体ラーメン食べたりとか、あの塩分でむくむのが計量の前の日ぐらいに塩分カットすると勝手に塩が抜けるんで、つい1kg ぐらい。それでいいと思います。じゃあ最後スタンドからやりましょうか。はい、やって終わります。お願いします。オッケー、さあ10時くるよ、10時くるよ。大丈夫だよね、まだ決まんないから、まだ決まんない。上乗っかって、上乗っかって、そうそうそう、逃げれる逃げれる、外して外して、そうそう、上にグイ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 って、グイグイ、三角だけ気をつけてよ、三角だけ気をつけて、そう、はい、行く、いい、完璧、またすぐできた、できました。いや、相手めっちゃ疲れるな、これなんすね。あ、今ね、あれ疲れるでしょ、あれ試合でこれやったらめちゃくちゃ疲れて、上取っただけパウンドアウトできるから、こっち気分上がりますもんね抜けたみたいな。やっぱりやられたっていうと、やっぱもう本当に力なくなっちゃうから、うん、いや、このレシーの握り方はすごい良かったです。これはいいと思うし、いつもああなると終わったと思うんですけど、うん、どうでしょう、この握り方ね、まあ、重々的な動きなんだけど、あの逃げた人が大体勝ってるの、あのやっぱすっごい力使う。ただ一応ね、気をつけたい方がいいのは、あの後三角締めあるよっていう。あ、言ってましたもんね。分かんなかったです。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。今日はありがとうございました。お疲れ様でした。ゆうし君に対してちょっと一言いただきたくて。めちゃめちゃ強くなってますよ。
吸収が早いですよね。吸収も早いし、はい、まず身体能力が高い。5月5日の試合に対してちょっとどう思いますか。相手がどのぐらいのレベルなのかちょっと分かんないですけど、まあ、なかなか今のユウシ君に勝つのは結構大変だと思いますけど、やっぱ1試合目からすごい伸びてる感じは全然、うん、今はまあ、僕も一緒に練習してて、はい、その寝技の対応とか、はい、そういうのは教えさせてもらってるんで、はい、簡単に決まんないと思うんですよね。じゃあそんな感じで、すみません、ありがとうございました。頑張ってください。はぁ、毎日毎日こんなことしてますよ。大変ですね。え大変だよね。試合勝ったらもう、結構結果的にはすごいですよね。そうだね。でもなんかやっぱ長い人生の中でさ、たった3年間とか4年間をさ、切り詰めた格闘技生活に時間を費やすってなんか素敵じゃない。もうタフっすよね。本当にタフっすよね。タフ。いろいろ通って。その前は3年間さ、そのボディビルの大会に費やしたわけじゃん。で、やっぱ成績残して、はい。その前は10年間ぐらいホストに費やしたわけよ。はい、結構それが、なんか俺の中で、まあ、ちょっと長く費やしすぎたなみたいなのがあって、はい、もっといろんなことにチャレンジしたかったなっていうのがあったから、はい、30歳になるのを機に、はい、取り戻すかのように、自分のやりたいことに対して全力でやってるような感じだよね。高スパンですもんね、本当に、ね、トントントンって。そうそう、だから5人分の人生っていう話よくする、ね、 はい、あれって本当にそのなんか本気で思ってることで、はい、なんかまあアスリートとか、 なんかトップの人たちの、はい、なんかそういう景色を5人分みたいなっていうので、はい、まあ、ちょっとかじっただけだったらやっぱ何も分かんないと思うし、はい、やっぱなんか何年か本気で取り組んでみてしっかり成績出して、はい、また次のことにチャレンジみたいなことが、はい、なんか一回の人生でできたら、なんか俺はなんか5人分の幸せを手に入れてるような気分で、あ、はい、なんかどうせ一回の人生だったらそこまでしたいなっていうのがなんか俺の目標でもあるから、はい、今はちょっと格闘技に全身で全霊を注いでどこまでいけるのかでしっかり引っから出して次さっきちょっと話してたみたいに、はい、映画に出たりとかして、はい、なんかまた次なんかやりたいことできたらやるかもしれないけど、あ、はい、まあ、でも格闘技とか、まあ、体作りとかはもうベースにずっとやり続けることであって、はい、趣味としても、はい、でも新しくいろんなことチャレンジして結果を出していくっていうのはこれ今後もやっていこうと思っているんで、いろいろ楽しみにしてて、ね、あざっす。 Thank you.